緑フグを2匹お迎えしました。緑フグは本来、汽水域に住むフグなので、淡水での飼育はあまり好ましくないのですが、こちらのフグは純淡水で養殖された生態なので、エンジェルフィッシュやテトラとの混泳が可能です。魚が増えて水槽内が賑やかになってきました。ただ、他にも飼いたい熱帯魚がいるので、お迎えシリーズは第6弾ぐらいまで予定しています。今回はここまでです。それではまた。